津保社民党党首ただいま到着いたしました。もう本当に早速でございますが、朝倉玲子の応援に駆けつけてくださいました福島党首の皆様へのメッセージ訴えどうか聞いていただきたいと思います。それでは党首お願いいたします。八王子市民の皆さんこんにちは。紹介していただきました社民党党首福島みずほです。ちょっと電車が遅れて本当に申し訳ありません。朝倉玲子さん、ここ東京24区から元気いっぱい立候補しています。知事こんにちは。知事住まい投票も始まっています。31日投開票、朝倉玲子、1枚目の投票用紙は朝倉玲子、そして2枚目の投票用紙はどうか社民党とどうか書いてください。社民党党首福島みずほです。皆さん、朝倉玲子さん、ずっと労働運動、そしてずっと働く人たちのために頑張ってきた人です。実はこの朝倉玲子さんと大阪9区から立候補している大椿優子さん、私福島みずほでずっとインターネット番組コロナ禍の労働問題っていうのを毎月1回ずつやってきました。このコロナ禍の中、働く皆さんたちが今どうなっているのか、生活がどうなっているのか、どんな労働相談来ているのか、本当に話していただきました。このコロナ禍の前からもいろんな労働相談やってきた皆さん、国会の中にまさに働くことの人を取り上げる、そんな人が必要です。非正規雇用の問題しっかり取り上げる人が必要です。雇用の再建、それをしっかりやっていく、そんな人が必要です。現場に根ざして、現場の本当に大変な働くことを含めてしっかり取り組んできた、まさに朝倉玲子さん、国会に必要な、そう思っています。そして皆さん、2つ目、衆議院の解散前の女性の比率は9.9% です。つまり 90% 以上男性ばっかりが、衆議院にいたということです。どうですか、9割以上が男性の国会議員、そして自民党はご存知2世3世議員が多いという中で国会の構成変えたい、そう思っています。社民党は今度の衆議院選挙の候補者6割が女性です。6割が女性です。そしてその中でまさに働く人たちのことを何十年とここの三玉の地域で取り組んできた、そんな人、国会の中に本当に必要です。本当に必要です。どうか1枚目の投票用紙は朝倉玲子と書いてください。そして2枚目の投票用紙はどうか社民党と書いてください。社民党党首福島みずほ、心からよろしくお願いいたします。本当によろしくお願いいたします。皆さん、暮らしはどうですか、生活は本当にどうでしょうか。朝倉さんもずっとやってきたコロナの中の労働相談、福島みずほもいろんな労働相談、女性による女性のための相談会、年越し大人食堂、いろんな相談会、いろんな場所に行ってきました。仕事がない、お金がない、住まいがない、地面の底が抜けるような、そんな暮らしをしている人たちにこんにちは、たくさん会ってきました。その現場から政府が見えない、そう言われました。生きる支援を本当に政治がやっているのか、生きる支援が必要な中で本当にやっているのか、そう私自身も本当に思いました。皆さん、自民党のコロナ対策、あまりにゴテゴテ、あまりにケチケチ、あまりに尻滅裂、あまりにトンチン感です。そして一つ、これは日経新聞が記事を出していて、今会計検査院に聞いてるんですが、アベノマスクについてのこと一言だけ聞いてください。記事が出ていたのでちょっと話をさせてください。アベノマスク、厚生労働委員会でずっと質問し、契約者などをもらったり追及してきました。ちっこいマスクを2枚配るのに500億円
かけています。で今朝の日経、あ、日経新聞で介護施設などに配るアベノマスク余剰分115億円余ったと。それで去年8月から今年の3月まで保管料だけで6億円かかっているというのがありました。500億円のアベノマスク115億円余剰ってダメじゃないですか。でも私が現場から聞いたのは介護の現場やいろんなところであの布マスク役に立たない、いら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 ない、そんな声を本当に聞きました。皆さんアベノマスク、布マスク、カビや異物が入ってないか検品が必要だということで、実は安倍政権は保健所に検品を命じました。やりきった、実は保健所もあるんですね、言われたから。でも多くの保健所できない、大変、あまりに多忙でコロナ対策やらなくちゃいけなくて多忙でできない、悲鳴が上がりました。でそのことを伝えると今度は政府は10億円かけて民間に検品を命じました。そして今回115億の余剰分6億円の保管料です。どうですか、無駄じゃないでしょうか。一体全体なんでこんなことになるのだと本当に福島みずほは思います。でも皆さんどうですか、 GoTo キャンペーンしかり、コロナを抑制したいのか、いやいやコロナをまさに拡散してもやむを得ないと思っているのか、そう本当に思いました。子どもの命を守ることが政治なんだという思いなくしてやってるからではないでしょうか。とりわけ文部科学省、私が怒っているのは、例えば東京オリンピック・パラリンピック、ここまさに文部科学省もそうなんですが、子どもたちの感染プログラム、学校連携感染プログラム、政府は止めませんでした、止めませんでした。国会でこれ質問し続けて、なんで大人が行かない、なんで無観客、でも子どもたちだけ、子どもたちだけ、子どもたちだけ学校連携で連れていくのか、そう国会で質問をし続けました。自治体はやめたところもあるけれど、やめない自治体もある。スポーツ庁に行っても、文科省に行っても、オリパラ事務局に行ってもこれやめなかったんです。文科省、子どもの命を守る、子どもの命こそ守るんだ、そう当時の文部科学大臣思っていなかったんでしょうか。私はひどい、そう思っています。実際感染プログラム、付き添いの先生がコロナ感染した、そんなニュースもたくさん出ました、たくさんというか一部ですが、そういうこともありました。政府そのものが、人の命を守ることが政治なのだという意識なくして本当にやっている、そう思っています。だから社民党は今度の衆議院選挙、生存のための政権交代と位置づけて、頑張っています。生存、まさに命を守れ、命を守るということです。このままでは命守れない、命、暮らし、生活、人権、なりわい、それを守るための衆議院選挙です。皆さん31日の投票日、命を守る選択を本当にお願いします。新自由主義、まさに大企業が潤えば全て経済はうまくいく、そんな考え方で長いこと自民党はやっていきました。その結果格差と貧困を拡大し続け、大企業や富裕層は潤ったけれども、まさに格差と貧困が拡大しています。大企業の内部留保、2011年には281兆円でも、うわーっとこの9年間上がって現在484兆円です。本当に増えました。コロナ禍でも増えました。でも皆さんたちの暮らしは本当にどうでしょうか。大企業は潤って内部留保484兆円だけれども、皆さんの暮らしはどうですか。生活は本当にどうでしょうか。非正規雇用は4割、実質賃金は下がり続け、労働分配率も下がり、貯蓄ゼロの世帯が3割にも上っています。
大企業は潤って内部留保は膨れ上がったけれども、それぞれの皆さんの暮らしは痩せ細って大変な状況、それが現実です。みんなの生活が痩せ細って食べていけない、生きていけない、これこそ変えたいことです。一部の人たちにだけ富が集中し、生きられない、食べられない、生活できない、3年後の自分がわからない、そんな状況が広がる中で脆弱な社会になっている。一人一人の生活が本当に大変になっている、そう思います。社民党はまさにそのことを変えたい、そう思っています。皆さん、このコロナ禍の中というか、コロナの前、保健所を半分に減らしました。去年2月から今年の2月までの1年間で2,888床、実は病床が減りました。そしてコロナのど真ん中、5月に政府与党が成立させたのは195億円かけて病床削減を促進する、そんな法律を成立をさせました。1床当たり200万、1床当たり195万、というようにまさに満床になればなるほど1床当たりの補助金増やすというものです。皆さんどうですか、どうですか。このコロナ禍の中、重症者以外は原則として入院できませんと菅総理は言い放ちました。自宅でのたれ打ち回りながら亡くなる人が出ている、それで本当に亡くなる人が増えました。自宅から救急車に乗って病院、病床が見つからないからまた自宅に戻ってくる、そんな例も東京で実際起きました。病床がない、ベッドがない、引き受けてくれるベッドがない、その悲鳴が上がっている最中に国会が、政府与党が成立させた法案が195億消費税かけて病床削減を補助金使って促進する、こんな法律です。えっと思いませんか。あべこべじゃないですか、正反対じゃないですか。病床削減ですよ、病床を増やすことなら分かりますが、わざわざ病床削減を消費税使って促進する、そんな法律です。ありえない、そう思います。ありえない。公立病院、公的病院再編統廃合してきました。436のリスト、これも撤回しないんです。私、福島みずほ厚生労働委員会でこれ撤回すべきだ、撤回すべきだ、撤回すべきだと言ってきました。だって皆さん、公立病院なくなったら本当に感染症対策大変、地域医療が壊れる、そう思います。なんでこれを撤回しないのか、なんでこのコロナ禍の中、新自由主義、社会保障、医療ぶった切る、病床削減する、医療費削減のために何だってやる、そんな法律なんでしょうか。私、福島みずほは思います。こんな命のことを考えない自公政権に任せていたら私の命は守れません、あなたの命も守れません、あなたの家族の命も守れません。だから生存のための政権交代です。社民党はずっと社会民主主義、新自由主義を批判し、社会民主主義的政策に転じようと言っていきました。税金の取り方、使い道を変える、公平な税制の実現、社会保障や教育にお金を振り向ける、そうずっと言って新自由主義を批判をしてきました。今度の選挙、このままやめられない、止まらない、カッパエビセン新自由主義、まあ、カッパエビセン大好きなんでカッパエビセンにちょっと申し訳ないですね、やめられない、止まらない新自由主義でこのままやっていくのか、いやいや違う、社会民主主義的政策に転ずるのか、それが問われています。社民党、ここは頑張りたいんです。命守るためにもう底支えをしなくちゃいけない、政策の転換しなくちゃいけない、格差是正と貧困の根絶、これやらないとみんなの地面の底が抜けてしまいます。皆さん、税金の取り方と税金の使い道を変えましょう。税金の取り方、
法人税はこの30年間の間7回引き下げられました。1回2回3回4回5回6回7回7回下げられました。消費税は0から 10% に、まさに法人税が下がった分を消費税がこれを賄うという、そういう構図になっています。所得税の累進課税どんどんフラット化下げてきました。どうですか、これを元に戻す、消費税、所得税の累進課税は元に戻していく。そして皆さんどうでしょうか。ありがとうございます。大企業や富裕層には応分の負担をしてもらおうではありませんか。どうですか、応分の負担をしてもらおうではありませんか。そして今は緊急対策、生きるための支援、社民党は思い切ってこの3年間消費税ゼロにする、そのことを打ち出しました。そしてこの3年間内部留保484兆円に課税をする、3年間だけ、それも打ち出しました。そしてその後法人税を大企業を上げるなど、公平な税制の実現をすべきだと思っています。そして皆さん、税金の使い道を本当に変えましょう。税金の使い道、医療、介護、年金、福祉、そして教育にしっかりお金をかける、そのことこそやっていきたいと思います。今の文科省おかしいですよ。英語の民間検定試験を大学入試に採用する、高校生のみんながそんなのおかしい、不公平になる、ものすごい負担だ、お金がかかる、地域の人たち大変、そんな声が湧き起こって、民間英語検定試験導入をストップできました。でもみんなの声がなかったらこれストップできなかったですよ。おかしいですよ。こんなことも変えたい、そう思っています。民間に任せて金儲けをさせる、そんなのおかしいですよ。皆さん、公立の小学校中学校の給食を無償化するのにさらに必要なお金は4226億円です。この間も私、子ども食堂に行ってきました。友人の自治体議員がやっている、自治体議員たちやいろんな人がやっている、行ってきました。みんなすごく頑張っている、ほっとけない、そんな思いでみんなすごい頑張っています。で、子ども食堂もいいけれど、でも学校の給食4226億円で無償にできるのであれば、皆さんどうですか、子どもたちに一食安心安全な給食をこれ税金で賄う、皆さんどうですか、やろうじゃないですか、やるべきじゃないですか。実際就学援助も得ていなくて、給食費未納のケースがどんどん今膨れ上がっています。給食費払えない、そんな子どもをなくす、子どもたちには安心安全な給食を実現してまいります。そして高校の授業料の完全無料化、そして皆さん、大学の授業料、これを段階的に引き下げる、そのことを社民党は言っています。ワンちゃんもこんにちは、動物愛護法改正法作って頑張ってます。ワンちゃんもよろしくね、よろしく。大学、この八王子はたくさんの大学があり、この近辺もご存知、たくさん大学があります。国立大学、今最低で大学の授業料54万円です。私立もっと高い、今日ある大学生と話したら140万と言っていました。理系は高いですよね、もっと高いです。どうですか、このコロナ禍の中、親がリストラにあった、自分のアルバイトもままならない、シフト制で働いてクビになることは免れたけれども賃金が減っちゃった、そんな声を聞きました。で、授業料を払えなくて退学をする、退学を考えている、そんな大学生にも実はたくさん会ってきました。本当に残念と思います。
皆さん大学の授業料高い、そして今奨学金、有利子奨学金もらっている大学生半分います。有利子です。平均して300万円、まさに借りていると言われています。借金まみれで大学に通わなくちゃいけない現実は一体どうなんでしょうか。社会人になるときに300万、500万、大学院に行ったらもっとになりますが、まさに借金背負って社会人になる、これどうでしょうか。皆さん大学の授業料運営公金しっかり国がお金を出して、大学の授業料の段階的引き下げをしっかりやっていきます。社民党が作りたい社会は、すべての子どもが自分のなりたいものに挑戦することができ、すべての人の人権が守られる社会です。高校行け、大学行けという話ではないんです。でもお金がなくて親がリストラにあって高校中退、あるいは大学進学断念する、中退する、そんな子どもたちが出ないようにと思います。親の財布の大きさが子どもの未来を決めるのではなくて、親ガチャとかいう言葉がありますが、親の財布の大きさが子どもの未来を決めるのではなくて、全ての子どもをまさに政治が応援する、そのことをしっかりやっていきます。そして雇用の問題です。雇用、社民党は非正規貧困社会からの脱却宣言を出します。出しました。非正規雇用4割、これ政治の法律の結果です。非正規雇用にストップをかけ、正社員会の道を進めます。そして同一価値労働、同一賃金、最低賃金1500円を中小企業への支援とセットでしっかり行います。雇用が安定しなければ未来への希望も持つことができません。皆さんどうですか。内部留保は膨れ上がるが、働いてる人たちは安定しない、この現実こそ一緒に本気で朝倉玲子とともに、福島みずほと一緒に、社民党と一緒に変えていこうではありませんか。どうですか。雇用の安定、雇用の安定、労働大事です。そして皆さん、気候危機、脱炭素、脱原発、省エネ、再エネ、萩生田さん経産大臣しているけれど、この内閣はバリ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 原発推進内閣です。これ以上原発推進して、原発動かして、もう一度事故が起きたら一体どうなるんですか。ヨーロッパがやっているようにグリーンリカバリー、むしろ緑でしっかり産業転換していく、世界中で何十周遅れのことをやっている、火力発電バンバン大きなものを作り、原発バリバリ推進、こんな政治こそ皆さんたちと変えていきたい、そう思っています。麻生副総理、麻生さんが北海道でおいしいお米が食べられるのは地球温暖化のおかげだという旨発言をされました。とんでもありません。地球温暖化、そんな形で奨励しないでくれと思います。それは北海道でおいしいお米が作れるようになったのは技術革新、みんなの努力のおかげです。地球温暖化のせいではありません。我が亡き後に洪水を来たれというように、火力発電所を作り、原発推進する、こんな政治を一緒に変えていきましょう。社民党は全ての人の命と尊厳を守ります。皆さん命が大事だから雇用をちゃんとしていく、命が大事だから原発、脱原発、命が大事だから脱炭素、命が大事だから社会保障や教育にしっかりお金を振り向ける、やりましょうよ。このままだと本当にひどい。皆さん今度の選挙は新自由主義をこのまま続けるのか、それとも社会民主主義的政策に転換するのか、暴走する自公政治、これを暴走させ続けるのか、いや違う、ちゃんと説明責任、ちゃんと民主主義が機能する、そんな社会を
国会を作るのか、それが問われています。自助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 ではなくて公助の出番です。社会民主主義の出番です。社民党の出番です。そして朝倉蓮子の出番です。どうか地元でコツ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 地べた這うような地べた這うような地べた這うような働く人の話を聞き、地べたを這うような活動をやってきた元気でガッツがある朝倉蓮子、優しい朝倉蓮子、こんな人国会に本当にいないんですよ。そんな苦労して、苦労ではないですね、苦労ではないの、そんなユニオンで地べた這うような非正規のことをやってきた人、国会にいなきゃいけないんですよ。国会に必要です。朝倉蓮子は国会に必要です。どうか皆さん、東京24区は朝倉蓮子、朝倉蓮子、朝倉蓮子、そして比例区は社民党、比例区は社民党、比例区は社民党、どうか2枚目の投票用紙、社民党とどうか書いてください。よろしくお願いいたします。福島党首からの熱いお伝えでございました。それでは